グループ BTS のメンバーであるジョングクが所有していたことが知られているメルセデス・ベンツ G クラス SUV G ワゴンはオンラインオークションにかけられた後、高値で取引されました。12月13日、ソウルオークションのブラックロットが主催するメルセデス・ベンツ G ワゴン AMG G63 エディションのオンラインオークションが終了した。ブラックロットは、この車両は世界的な有名人のものであると説明しましたが、有名人の身元は明らかにしませんでした。しかし、車両が BTS のジョングクのものであることが明らかになった後、オークションは大きな注目を集めました。先月開始されたオークションは、入札履歴に身元不明の多数の外国人入札者がいたため、予定終了の2時間前に突然停止されました。一時停止の時点で最高入札額は4億2000万ウォン32万5720米ドルに達していました。それ以来ブラックロットは未成年者と外国人の入札を禁止し、12月6日にオークションサイトに500万ウォン3882米ドルの入金があった場合にのみ入札を許可することでオークションを再開しました。オークションの開始価格は1億5000万ウォン11万6320米ドルで、最終的に車両は12億ウォン93万559米ドルで売却されました。一方、ジョングクは2019年にメルセデス・ベンツ G ワゴンを購入し、コレクターに譲渡するまで2年以上所有していたと報じられている。新しいメルセデス・ベンツ G ワゴン AMG G63 エディションの価格は約2億3000万ウォン17万8357米ドルです。